絶妙な心の動き。僕は文章でも読みたい。人のところに入るのがうまいなぁ。悶悶としてしまっておりますわ。都合が良すぎるタイミングでブグが来たって話なのかな。まあ、なんやかんやホロとロレンスが幸せよ、みたいな。はい、どうも、アニメラクターの財前です。今回も楽しんでリアクションやっていこうと思います。今回見ていくのは、狼と香辛料、マーチャントミスザ・ワイズルフ、第8話、見ていこうと思います。はい、というわけで始まりました。狼と香辛料ですね。今回も楽しんでやっていこうと思うわけなんですけれども、今回で第8話ということで、もう8話まで来ちゃっているけど、どんどん新鮮にホロが可愛いです。ホロが可愛すぎてやばい。もう壊れてしまう。人間を破壊する。もう前回は財布を破壊されそうになった。買ってくりゃれ、買います。破産します。私破産させていただこうかなというふうに思います。みたいな感じになったわけなんですけど、前回のラストで羊飼いの女の子、オープニングにも出ている羊飼いの女の子がなんか魔術師だなんだかんだって言われてて、結構なんかホロと不穏な雰囲気を醸し出しているんじゃないかっていうことなので、まあ今回彼女とどんな風に進んでいくのか、彼女がどんな存在なのかも含めていろいろと注目していこうと思います。それでは見ていきましょう。よーい。スタート。精霊の女。なんか興味なさげだね。でもこの子なんか狼に狙われていたり狙われなかったりとかいろいろとあったけどな。さあどうなんでしょう。さあここまでをとりあえずやって、こっから先の描写もあるかもしれない。さあオオカミと香辛料、マーチャントミスザ・ワイズルフ見ていきましょう。さあ、老園商会商業組合。あら。そういう役割があるんだ。角笛。こうやって祈願してもらうんだ。なるほどね。そうね。まあホロいるしっていう感じもあるし。雇う？ああそういうこと？
はいはいはい。なんで雇ってほしいんだ？お金？あくびしてるな。どうだろう。うん。相談しないと。うん。そうね。まあそうなんだよね。それはある。嫉妬してるのかわいいな。あ、さあ、耳は？じとめ。あら。あー、そのレベルってこと？はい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 。相当優秀なんだ。まあ、狼を払うから。金がはす、ああ、それもあるね。まあ、隠す。そうなんだよね。そこね。ん？ロネス困惑。あら、ちょっと顔が明らめてしまってます。絶妙な心の動き、僕は文章でも読みたい。40トリエ。お金が必要なのかな。でも、ノーラ、オーラ・アレントだから、アレントが、した？貧民救済員。なるほどね。羊飼いをやってるわけだ。そうなんだ。ああ、そうなんだ。逆に依頼される側？そういうこと。ええー。
やばい、ホロが。やばい。うん。あ、そうなんだね。はーん。いい子だな。うん。うん、ああ、まあでもホロが言うくらい優秀っぽいもんね。うん、そうか、あまり、うん、うん。ああ、そうなのね。まあでもいろいろとちょっと決まった流れに沿ってるだけって感じなんだね。うん。なんかあまり必要以上の教育がされてない感じだね。うん。うん。いいんじゃない？そうね。いいね。でもなんか人のところに入るのがうまいなぁ。ロレンスは。ね。あらあら、か、なんか、かまってほしそうだな。あら！うん。あー。やっていたら？まあそうね。え？あ、ちょっとからかってる？どうなんだろう。うん。あら、これ。ちょっとなんかモテ男風な、確かにこんだけウケるとちょっと色男めいたこと言ったら。おう、キリフ。ねえ。あ、そう見せたんだ。あー、なるほどね。あ、多分分かったんだろうな。矢印がどっちに向いてるか改めて。うん。
となんかちょっと私水面下のこのやり取りにちょっと悶々としてしまっておりますわ。お腹の奥に何を隠しているこの本音、探りたくなっちゃうの。うん、うん、なるほどね。その分ってことね。結構あちこち行ける。すごいんじゃないそれって。あ、そうなんだ、すごいね。あー、そうかそうか、それ楽しみにしてたね。さあ今度はホロのターンだ。さて、うん、でもこれは多分この時限りの縁じゃなさそうだね。そしてあの牧羊家に何か一過言ありそう。一過言というか何か思うことがあるのかな。うん、鎧だよね。そうだね。うん、現物賢明な。まあ、関税代わりに武具一つね。えそうだよね、だから買ったんだもんね。うん、なんでわざわざみたいなリアクションだったね。何？なんか、そうなのかな？まあ、そう考えておくか。都合が良すぎるタイミングで武具が来たって話なのかな？さて、買えるかな？蜂蜜漬け。すごい賑わってるな。この町娘かっこかわいすぎるよな。あ、武具って大儲けしたわけだもんね。うん、すごいね。油断ならない。うん、泡が。あらめちゃめちゃ甘えてるな。そうね、あら、そうね。なんかでも本当にでもこういうの見ると懐き方が犬っぽくていいね。
あらあら。さて。わお、すごい。街中を羊がカッポする。なかなか見ない光景。さあ、教会の？なんか見られてるけど。羊飼いってでも何するの？ああやって羊を育てるというか、散歩させるというか、そういうあれなのかな？羊の管理を任されるってことか、ある種。うん。なるほどね。組合の支部。老園商業組合ってことなのかな？いる。かわいい。かわいい。さて。わお。オープニングの人？ああ、合言葉かな？うん。なるほどね。契約のサインだけだぜ、優秀なの。そうだよね、でも。改めて、口はうまいよな、みんな。この、商業関連は。ああ、やっぱりそうか。つまり、アニメ制作会社だね。なんて、制作委員会だね。すごいね。マジ？ヤコブ。さて、外で。わ？なんだ？お？レメリオ紹介が？あ、なんだ？ん？役人？うん。え、なんかある？ここで終わりかい。ああ、なんやかんや、ホロとロレンスが幸せよ、みたいな感じで終わってしまった。なんか、でも次回何かある、絶対。もうなんか、やきもち焼くホロが可愛すぎる、マジで。てか、なんか、懐き方が犬っぽくていいわ、なんか。もう、甘々じゃれじゃれなのが超可愛い。そうか、そうか、中原さんだったね。聞いたことある声だなと思ったけど。いいわ。めちゃめちゃいい。いや。なんかでも、なんかさ、言葉言葉にさ、なんか感情が込められてるっていうかさ、根っこに感情があるわけじゃないですか、この会話。特にやっぱり序盤は、ね、ホロの気持ちっていうものもあったけど、多分文章ではもうちょい事細かくそれが伝わるように書いてあるんだろうなって感じがしたから、ちょっと読んでみたくなったな。なんかこうなのかな、ああなのかなっていう風な妄想ばかりがあれしてしまうわっていう感じ。でもあの色っぽいことを言ってても、色男っぽいことを言ってても、多分ホロにはあれだったんだろうね、伝わってたんだろうね、あれが嘘というか強がりみたいなものは。だから自分のことを分かっててそういう風に言ってるんだなっていうのが伝わったから、いやいいな、いいな。甘い蜜と苦い鎧。苦い鎧？鎧食べる？もしかして。え、男女飯だ。はい、というわけで見終わったわけなんですけど、いい、いい、この作品、いい。
この情緒がいいっていうわけなんだけど、なるほどなるほど、あの羊飼いとも縁ができましたよっていうところで、まあどうなんだろうね、なんか今回人騒動ありそう、またあの鎧をめぐって一悶着ありそうなんだけど、その騒動にこのノーラさん絡んでくるのかどうなのかっていうのは非常に気になるところではあるわけなんですけれども、でもなんか教会側からなんかいろいろとありそうだよね、なんか睨まれたりというか、なんかね、帰ってきた時に見られたりとかしてて、あんまりちょっとね、常識的な教育というか社会的な教育を受けてないあの子もなんか火種にはなりそうな雰囲気は感じなくもないのかなっていう風に僕は見てて思うんだけど、どうなんでしょうね、非常にちょっと読めない展開ではある。なんかあそこでポロソンから来た鎧に対して、え?みたいな、何これみたいな、なんで鎧みたいな感じになってて、ね、売れるって言うからね、話を聞いて、じゃあそれでじゃあ安く買い付けて高く売ろうみたいな話だったと思うんだけど、でもなんか都合が良すぎるっぽいよね。そういう武具交換的なことっていうのはさ、やっぱりトルネコでもやったから僕もわかるんだけどさ、ね、あっちで安く買ってこっちで高く売るみたいなことをしようとしてるけど、それはあんまり良くないことでもないと思うんだけど、都合が良すぎるのかな。戦争準備のために鎧とかそういう武具が欲しくなるっていうのは間違いなくあることだけどね、え、まあでも都合が良すぎるっていうのはありそうだよね。このタイミングでこんだけ武具なんかあるんじゃないの、なんかスパイって言ったらあれなんだけど、どこでそんな情報握ってきたのみたいな雰囲気になってるのかな。でもそういう情報が流れてるなら多分他にもやってる人はいるだろうしな、ロレンスだけ狙い撃ちされてる理由っていうのもよくわかんないし、どっかで捕まされた、それともあの鎧自体に何かあるのかっていうところだから、問題は鎧自体に何か問題があるのか、だからポロソン製の鎧に問題があるのか、それとも鎧をたくさん持ってきたという事実が問題なのかっていうところが、この段階ではすごい気になるところではあるのかなっていう雰囲気はあるよね。まあそれこら辺はね、でもまあ次回分かってくるからいいのかなっていうところでもあるんですけど、まあこの老園商業組合でまあね、ローレンスたちがのんびりしている間に結構シリアスが進んでいるんじゃないかっていうところだけどね。いやでもいいね、なんかめちゃめちゃ良かった、マジでさ、ホロが可愛すぎるんだけど、なんか懐き方が本当に犬っぽくていいんだよね。なんかすぐじゃれていくところとかさ、なんかもう服でさ口を拭くところとかさ、もうなんかさ、じゃれてて可愛い犬を見ているかのようでしたわ。さすが狼、人に懐くのがうまいわねっていうか、人をこう人の心を溶かすのがうまいわねっていうところではありますよね。めちゃめちゃいいなっていうところがある。なんかすごいさ、なんかさ、ワンちゃんとかもそうだけどさ、懐き度がカンストしたらさ、すごい甘々になるじゃん。それを感じてすごいいいんだよね、ホロって。もうなんか、こっちからなんか好感度カンストしてるんだろうな、みたいな感じがあって、なんかそれを感じないとちょっと嫉妬して見せたりだとか、そういうところがすごい可愛い、なんかマジで。なんかやっぱり、教会の人は好かんみたいな、なんか嫌な匂いがするんじゃえ、みたいな、なんかそういう感じなのかなと思ったら、純粋に多分焼きもち焼いてたんだろうね。でも、多分ロレンスもそれを分かってて、なんかちょっと、なんかこのいじらしく見せたりとかして、なんかちょっと二人ちょっとなんか、あーなんかやきもちで距離があるわみたいなことを思ってるのがバカらしくなって笑っちゃうみたいなのがとても良かったり良くなかったりするんですけれども、どうなんでしょうかね。この二人の関係は永遠に見てられますね。幸せです、僕はもう幸せで仕方がないというところではありますよ。いやいいわ、ずっと見てられるね、マジで。大河ドラマですかこれは。まあ、でもね、なんか次回やっぱりシリアスが起きそうなところではありますので、まあ、ノーラを巻き込むのかどうなのかはさておいて、さあ、次回もいろいろと注目していきたいところであります。今回はね、まあ、ちょっとのんびりというか、このグツグツとなんかこう、なんかね、火種がこう、じりじりしている回だったので、さあ、次回以降どうなるのか注目していこうと思います。以上、狼と香辛料、マーチャットミス・ザ・ワイズルフ、第8話でした。バイバイ。